します。皆さんこんにちは。1月の24日、別冊国語の古典のについて解説したいと思います。国公立の志望の方はもうセンター試験の終わっていますね。しかしよくできた人、それから失敗しちゃった人、様々だと思いますが、失敗した人もあと2時まで相当の期間があるわけです。ですから決してがっかりしないで、2次逆転というケースもいっぱいあるわけですから、一生懸命勉強してもらいたいと思います。今回古典について、はい、古典の基礎ですね、基礎について、説明しておきたいと思います。さて古典、特に古文漢文ですね、これは皆さんが一番、まあ、苦手とするところだろうと思うんですが、大学入試において特に私立文系の場合は非常にこの古文漢文の占める比重が大きいわけです。すなわちみんなが苦手ですから差がつきやすいところなんですね。ですから、ね、軽視しないで最後の最後まで基本を固める練習をしていただきたいと思います。そして例えば古文の入試問題を検討しますと、だいたい6割から7割までは基礎的なことなんです。これは早稲田であろうと上智であろうとみんなそうなんです。それでその基礎的なものが6割から7割それが確実に抑えられていれば、大学入試は各教科とも7割できれば大丈夫なわけですね。だからあとの3割の難しい読解問題とかこういうものを落としても、基本的な6割から7割の基礎的なものをさえ落とさなければ、決して、ね、当落を決定するような致命傷にはならないわけなんです。したがって最後の最後まで古文漢文の基礎をきちっと固めておく勉強っていうのは大切になってきます。さてまず古文ですが、間違いやすい7番目間違いやすい古語、8番目よく出る重要文法敬語、9番和歌習字の問題、和歌については案外出ます。それで一番皆さんが苦手なのは和歌とか俳句っていう韻文なんですよね、そういうもの。それから古文の常識、こういったもの、常識っていうのはこういったものは覚えてなきゃ考えようがないわけですね。したがってこういうものはできるだけ多く拡充しておくと。はい、それから、ね、狙われる文学史、文学史、今回は時代、各時代、平安時代、鎌倉時代、それから江戸時代の外観を述べてあります。はい、ラスト漢文ですが、漢文の句形です ね句形の問題、それから漢詩の押韻の問題、こういった問題を、ね、ごく基本的なことをここに網羅しておきました。これだけ覚えてもらっても相当違いますよ。試験に出そうな言葉とかそういうものばっかりですから、ぜひ皆さん覚えてください。まず間違いやすい古語 A、 原稿異義語って書いてありますね。これは現代語で使う意味と古文で使う意味とが違う語です。例えば行うっていうのは行動するの意味じゃなくて、古典では仏道修行をすると、こういうふうなものですね。こういったのが狙われるんです。はい、行う、仏道修行をする、ありがたし、めったにない、浅ましい、驚き、呆れる、片身に、お互いに、構図、疲れる、断る、これはよく出ますよ。断りというのが道理、それが動詞化したものですから、ね、道理を立てて、道理を通して筋道を立てて説明するの意味ですね。ここらの、横に書いてください、そこらのも同じです。ここらの、そこらので、多くの、たくさんのの意味、罵る、大騒ぎをする、包む、遠慮する、守るは、じっと見つめる、したたむは、整理する、座へ、これは漢学の学祭、覚え、評判の意味、これ上に恩がつきますと帝のご寵愛の意味になります。想像し、これは物寂しい、なお、やはり、心憎し、奥ゆかし、
おとなしい、大人っぽい、形、要望の意味、いつしか早く早く、新しい、惜しい、もったいない、やがてはすぐにそのまま、愚かなり、これはいいですか、あですよ、疎遠だ、波一通りだ、おろそかだ、この意味ですよ、いい加減だと。懐かしい、これは心が惹かれる、親しいの意味です。ここに23個置いてありますが、こういった言葉の意味が狙われるわけです。これ一つちょっと注意してください。はい、それから B、 これは入詞品詞の多義語って言いまして、意味が割とたくさんあるもの、これが案外出るわけなんです。特にこの中で1、印、割なし、2、細やかなり、4、すずろに、すずろなりですね、ところせき、世の中は試験に出た時は男女の中の意味です。夫婦仲の意味ですね。試験に出た時は、ね、愛なき、頼り、これは手紙の意味に取るのが一番まずいんです。おのずから、すさまじと、あ、これあれですね、全部の意味を覚えておいてもらいたいのは、ね、世の中を男女の中、夫婦仲、これだけは除く、あとは愛なしも除いていいですね。ただ愛なしは7番ですね、絵の連用形の形でむやみやたらとなる、これは覚えておくと便利ですよ、便利ですよ。以上ですね。後の5はそこに書き出してあるものを全部覚えておくといいわけです。その中でもさらに一番よく出るのはですね、1ですね。それから3の細やかなり、9のおのずから、この3語は非常によく出題されますから注意してください。はい、C、 空欄補充ですが、下の前後の文章から推定すればいいんですね。1は可愛らしいの意味が入ればいいわけで、美しき、古典で美しは可愛い、可憐だの意味です。それで現在の美しいの意味は清げなりとか清らなりとか、あるいは毛うらなり、こういった言葉が現在の美しいの意味です。はい、それからここはなめきが入るわけですが、なめしっていうのは無礼だ、失礼だ、不作法だの意味です。それから3は昼吠える犬とか春の網代、網代っていうのは冬に魚を捕るものなんですね、魚を捕る道具なんです。だから春は季節外れになるわけですね。それだからここはすさまじきが入ります。はい、傍らいたしはそばで聞いていても苦々しいが元気です。はい、それから由々しく、由々しっていうのは元気は不吉だ、縁起が悪いが元気なんです。そこから派生しまして、甚だ素晴らしいとか甚だひどいとか、良い意味悪い意味の程度が並々でない意味に用いられるようになります。ですが元の意味は不吉だ、縁起が悪いが元の意味です。さあ6番目、これは月々詩は似つかわしいとかふさわしい、それで早稲田で出ましたが、この月々詩の対立語は、ね、月なしです。さあ以上のような、基本古語って言いますか、こういうものを確実に押さえておいてもらう、これを一つ注意してください。さあ次です、よく出る重要文法とか敬語ですね。はい、これも大切です。最初見ましょう。これは、はい、だにましての構文なんです。何々でさえも何々まして何々、軽いものを挙げて重いものを類推する用法です。さあ2番、なその形式、禁止ですね。今さらおやすみなさいますなと、おうとのごもりっていうのは寝るという意味の尊敬語です。はい、それから次は、ね、さえ、これさえは意味上から入れなきゃいけないんですが、雷さえ、いわゆる何々の上に雨風が岩も動くほど降りふぶいている上に雷までがと、天下を表す副助詞です。4番、
ましかば何々ましの構文、半日仮想法です。鏡に色形がもしもあったならば映らないであろうと、これと並べてせば何々まし、世の中に耐えて桜のなかりせば、春の心はのどけからまし、せば何々ましの形、これも押さえておきましょう。5番、いさという副詞が来ますと知らずが来るんです。人はいさ心も知らず、人間というものはまあよく心もわからないものだと、この形になります。まあよくわからない。6はこれ同格ののなんです。大きなみかんの木で枝もたわになったみかんの木がと、一つのものあるいは人で二つ以上の動作状態を結ぶ用法ですね。何々の何々がとなるか、何々の何々連体形の形、それでのでと訳します。同格用法です。7番目、これはいでおわしますまいと、これまじが入ります。これあの字まじが打ち消す水量で、それでまじが終止形接続ですから、上のおわしましが終止形でいいわけですからまじが入ります。字だったら未然形接続になります。まじの形。それからさらにとくると下に打ち消しがくるんですね。したがってここは、ね、骨という名詞に連なってますから、打ち消しの助動詞図を連体形にして入れればいいんで、ズーズーズーヌーね、はい、ヌーでいいんです。はい、9番、背を、これは形容詞の語感に設備語の実がつく。そうすると原因理由を表します。そして上に関東助詞を伴う場合が多いんですね。背の流れがまあ早いのでと。はい、10番、梅雨が来ると下に打ち消しあるいは否定、まあここはなしが入ります。少しも何々ないと、こういう形になります。 B 欄を見ましょう。もぞもこその用法って言いまして、将来を予測して不安に思う意味を表す。何々かもしれない、そうなったら大変だ困る、あるいは省略して何々になったら大変だ困る、これでもいいです。いが正解ですね。はい、いかでは文末を見まして、文の終わりが推理をもしくは図が来たら、どうして何々であろうか、どうして何々であるかとなって疑問か反語を表します。それから下が願望意志希望を表す語が来たら、何とかしてと訳します。ここはバヤが自己の願望を表す終助詞なんで、以下では何とかしてとなります。うが正解ですね。3番、ナムの三用法です。上が未然形だったら、ここ未然形になってますね。また他に対する願望あつらいを表す終助詞になります。欲しいの意味になります。だからあが正解なんです。それはこれ待ちなんとなったら、なとむと分けるわけですね。それでなお完了ぬの未然形、運が水量とか意志と、そしてなの部分を格言に訳して、格言確実用法に訳して、きっととか確かに必ずとなる場合があります。その他かかり結びを作る形助詞のなむ、以上をなむの三用法と言います。4番、御像を建て祭り、はい、建て祭るとか参るですが、これは一般には献上語なんです。だから差し上げるとか参上するとか、あるいは補助動詞だったら何々申し上げるとなります。しかし時に動詞の着る、それから車に乗るの乗る、物を食う食う、水を飲むの飲むですね、それらの、ね、尊敬語になることがあります。ここは御像をお召しなさいと、絵が正解なんです。いわゆる着るの尊敬になってるんです。これを参る立て祭るの特殊用法と言います。5番目、いかがと来たら下が文末が活用語の連体形が来ます。ここは時をすぐさんの無がそうですね。これがね、水量の連体形と考える。そして原則的にはこのいかが連体形の形で反語なんです。
そうですから、まず半語に訳してみて、訳しきれなかったら疑問に留めておくと。ここは半語でいいんですね。どうして無駄に時を過ごしてよいだろうか、いや、よくはないと。あが正解です。 C、 次の傍線部の語は尊敬か謙譲か丁寧かと、はい、これは、はい、やつれたまえれどで、こういうふうにやるんです。いいですか、ちょっとこれは時間を取ってやってみますよ。どっていうのは接続助詞、そしてどうどもっていうのは依然形につくんです。したがって上のれは依然形、依然形がれのものはラリリルレで完了存続のりなんです。そうすると完了存続のりは余談の依然形もしくは命令形と左辺の未然形につくという極めて特殊な接続をしましたね。したがって上の玉へは余談なんです。余談の依然形なんです。したがって尊敬と、こういうふうにやるわけですね。それから、はい、2番は根が、はい、玉への下の根が打ち消しの依然形なんです。ずずずぬね。そうすると打ち消しの図は未然形接続ですから、上の玉へは未然形、未然形がへだったらへーへーまるふるふれまると、こうなるわけですね。すなわち下二段の多問ですね。これは謙譲の補助動詞です。なおこれ丁寧とする説もあります。以下立てまつる謙譲、聞こえ謙譲、今すがり、これは今そっかりでもいいんですが、らへん動詞ですね。ありおりはべり、今そっかり、今すがり、それでありおりの尊敬です。尊敬ですね。食べ、これタブトーブって言いまして、これもアタフとか授くの尊敬、あるいは補助動詞で尊敬、はい、ここは補助動詞の尊敬ですね、はい、はべりは丁寧、マイラするはマイラスという謙譲の補助動詞、ソーローは丁寧と、はい、敬語法についてもよく、まあ、あと残された時間でよくやっといてください。はい、で、はい、これは文法上の説明ですね。文法上の説明ですね。特にこの中で3番に注意してください。このにやあらんの形でにやりとなったら、には断定の助動詞なりの連用なんです。この形を覚えておいてください。には断定の助動詞なりの連用です。以下、はい、なむ、先ほど言いましたね、けれ、らん、ね、ぬ、これらのものがこう上の接続あるいは下のつながり方、そういうものを見ながら、ね、こう区別ができるようにすると、これが大切です。大切です、はい、一つ注意してください。例えば欄を見てみましょうか。助動詞欄だったら上が終止形接続なんです。だから14番の欄が泣くで余談の終止ですからいいわけですね。いいです。あとは助動詞欄じゃないわけです。12番はなからが形容詞なしの未然形、それから運が水量の助動詞、上になどかとありますから連帯形。13番、心知れらんですぐ上を見るんです。知れ、これ知らず知りたり知るでラリルルレレ、そうすると余談の依然形、いや、そうすると余談の依然形につくものは完了存続の理しかない。ラリリルレレ、ここはラとムと分ける。それでラが、ここは存続ですね。存続理の未然形、運が遠曲の連帯と、こういうふうにするわけですね、はい、こういうふうに前後をよく見ながら文法的に判定していくことが大切です。さあ9番、和歌習字ですね。これはですね、意外に難しいんですね。で、皆さんはこの和歌っていうのが非常に苦手で、なかなかこう解釈できない人が多い、また裏に隠されている意味がわからない人が多いわけですね。しかしこの中で皆さんは、はい、まず序言葉とはどういうものか、だから枕言葉はできるだけ多く辞書なんかの付録欄に載ってますから覚えとくこと。一番出るのは掛け言葉なんです。これ一つ注意してください。掛け言葉、掛け言葉は何と何が言いかけられているかっていうわけですね。試験に一番出るのはこれです。それから縁語というのは歌の中での掛け言葉と一致するんです。掛け言葉の言いかけられた一つの意味が家中の別の語と縁があると、こういうんで掛け言葉と縁語は歌の中においては一致することが多いですから、これちょっと注意してください。本歌取りは試験に出ません。ただ新古今の代表的な習字法だということだけ覚えておいてください。体言止め、
これも新古今です。統治法、はい、区切れの見分け方、和歌の解釈っていうのは区切れが一番大切なんです。どこで切れるかということですね。ですからそこに区切れの見分け方と書いておきましたね。これをよく覚えておいて、和歌の問題が出たらどこで切れるかをまず区切れを決定して、そして解釈に移っていくと、こういうことが大切になってきます。和歌習字の問題、これも、よく読んで、そして特に枕言葉なんかはよく覚える、これを、それから掛け言葉もできるだけ多く、掛け言葉があったらいろいろこう整理しとく、そういうことが大切になってきます。はい。さて、あと古典常識です。最近入試問題でこういう古典常識を生のまま出すという問題が案外多くなってるわけです。それでここで、はい、まず読み、お月さんに関する常識、年中行事に関する常識、風俗習慣に関する常識、建物、服装、官職、異界、時と方角、道具類、それから今度は山、寺、川、花とあったら、それから国の名前、古い国名ですね、それから秋の七草、ね、そういうもの、ね、それからペアになるもの、こういうふうに、ね、そういったものを一つよくね、頭に置いて、こういうものだけは試験に出たら前後の文意から考えられないわけですね。知らなかったら終わりなんだよ。ですからこれできるだけよく覚える、はい、ここにあるものだけは絶対に覚えておいてください。それで、ね、もしも足らなかったら、よく高校で使う国語便覧とかありますね、それから辞書の付録の部分とかね、そういうところをよく見て、こういうものは落とさないようにしていただきたいと思います。一つ一つ詳しくは説明できませんが、この2ページだけは皆さんよく頭に置いといてください。11番、狙われる文学史、はい、ここで時代の外観をつかんどくということ、これ非常に大切なことになります。 A は平安時代、 B は鎌倉時代、室町時代はカットしてあります、それほど大きなことありませんから。 C は江戸時代、こういう時代の外観を大体つかんどくということ、これは大切です。ですからこの空欄にずっと入れていく問題をやりながら、皆さんの大切なことはその問題ができるできないじゃなくて、問題の回答を入れて、そしてこの文章をよく読んで、時代の外観を頭の中に大体入れとくということ、これを一つ注意。それからですね、ここには起きませんでしたが、文学史の問題で最近目立つのは、例えば源氏物語の問題文が出ると、そしてこの源氏物語よりも、ね、早い時期にできた作品は次の選択肢のうちどれかとか、あるいは後にできた作品は次の選択のうちどれかとか、こういう年表的把握ですね、これがよく試験に出るんです。したがって文学史年表をよく見といて、主要作品は大体何年頃か、例えば源氏物語と枕草子は1000年から1010年の間、つれづれ草は1331年の成立とか、大体そういうものを頭に置いとくんですね。そして年表をよく見て、年表的な把握の問題にちょっと注意していただきたいと思います。はい、ラスト、漢文です。漢文は出題されるところと出題されないところとありますね。しかしやるべき勉強としては、 A、 これは再読文字、これは覚えておいてください。今だ何々ず、すべからく何々べし、まさに何々べし、まさに何々べし、よろしく何々べし、なんぞ何々ざる、なお何々のごとし、まさに何々うんとすと、この再読文字8つは確実に押さえておいてください。それから次、基本句型ですね。詩役の形、受け身の形、禁止の形、比較の形、反語の形、抑揚の形、限定の形、二重否定の形、仮定の形、疑問の形、これよく試験に出ますから、それで これごく最も大切なものだけを入れてある、書いてあります。ですからこれだけでも覚えておいてください。それから
漢詩の音韻の問題なんです。例えば1でしたらこれ五言絶句です。五言絶句の場合は二句金を断じてまた嘲笑すの章と、それから四句の終わりと韻を踏んでるわけです。それで韻を踏むっていうのはこれは音で読んでみる、章章とこういうふうに、だからあが正解なんです。それから、はい、2番は、ね、七言絶句です。この場合は最初の一句の終わりの字漢、ね、それから二句の終わり、それから四句の終わり漢ですね、運ですね、運となるものを選んでいくんです。ここは三ですね。それでそれで絞ってって、それであとは意味上で入れると、音にして最後に残った運となる、そういう母音に押さえていただきたいと思います。はい、では中国の著名な思想家、基本的な常識です。ではいろんなことありますけども、はい、せめてこれだけでも最終チェックとしてまとめておいていただきたいと思います。ではまた、さようなら。受験生の皆さん、マラソンの実況中継風に言えば、あ、前方に国立競技場の門が見えてきましたという場面でしょうか。ところで今の時期、応文社に寄せられる問い合わせのトップは、小論文の勉強していないんです、今からでもできる本を紹介してくださいというものなんです。そこで藤田のスピード小論文、出来たてのほやほやで国公立大の手ごわい小論文にはぴったり、お近くの書店で応文社の藤田のスピード小論文をお求めください。明日は山本の文法語法直前ゼミと寺田の鉄則最終チェックをお送りいたします。これで応文社の大学受験ラジオ講座の時間を終わります。